スクールアイドル？うん、私たちアクアっていう9人のグループで活動してるスクールアイドルなの。高校生の女の子たちが集まってダンスや歌のパフォーマンスをするんです。チカちゃんが作詞、リコちゃんが作曲を担当してて、私は衣装を作ってるんだ。母校浦の星女学院を廃校の危機から救うためにいろいろやってるの。笑顔にするために全力でキラキラ輝くの、とっても素敵なことでしょ。ところで興味ありませんか？ルリアちゃんも団長さんもスクールアイドルに。え、私たちですか？うん、私たちと一緒にキラキラ輝いてみない？どうしましょう。一回ステージで歌ってみるだけでも。ねえチカちゃん、二人とも困ってるよ。だってこんな美少女たちを前にして勧誘しないのはもったいないよ。絶対人気出るよ。確かにそうだけど、急に言われても困るよ。ステージでキラキラ、ちょっと想像つかないですけど。私、お歌を歌うのは大好きです。この依頼が終わったら一度一緒に歌ってみてもいいですか？うわー、やったー、ルリアちゃん、絶対一緒に歌おうね。苦しいです、チカさん。はあ、もう待ちきれないよ。早く他のみんなにも紹介したいな。そういえば9人で活動してるって言ってましたよね。他のお仲間さんはどうしたんですか？それが私たちと一緒にここに来てるのかもわからなくて。案外私たち以外は内裏でのんびりしてたりして。に封印されし闇の魔物、堕天使ヨハネの魔力に呼応して蘇ったというの？ヨシコちゃん、そんなこと言ってる場合じゃないずら。だからヨハネだってば。と、大変だよ、ヨシコちゃんたちがさっきの変なのと戦って。そんな、あれ、イオちゃんどうして魔法を使わないんでしょう？
を出して。ルシファー召喚。私後悔はしたくない。大好きがあれば大丈夫。やった。マブたちが一緒ずら。じっと見てどうしたんですか。助かった。ルビーちゃん、ヨシコちゃん、花丸ちゃん。やっぱり花丸ちゃんたちもここに来てたんだね。無事でよかった。心細かった。助けてくれてありがとう。さっきの魔物に出会ってからなんか調子悪くて、私にもよくわからないんだけど。そんな、大丈夫ですか。うん、まあすぐに調子戻るでしょ。ここにも美少女。チカちゃん、取り込み中みたいだからストップ。それよりルリアが言ってたのってこの辺で合ってる？ルビーたちを見つけたくらいで他に怪しいところがないんだけど。気配。もしかして消えちゃったの？いえ、そういうわけじゃないと思うんですが、いつもみたいに感じ取れなくなってて。まさかルリアまで調子崩してるんじゃないでしょうね。それほどのことじゃありませんよ。ちょっといいですか。さっきは助けてくれてありがとうございました。この堕天使ヨハネからも感謝を。危うくまがまがしき闇の精霊たちによって我が堕天の力を奪われるところでした。闇の精霊たち？ヨハネ、もしかしてこの島で起きてる異変の原因を知ってるの？ええ、あれは地獄よりよみがえりし闇の眷属、かつて天界との戦いによって落とされた忌むべき存在たちです。私は人間たちのために闇の眷属を滅ぼし、世界の趨勢を正しき方向に修正すべくこの地上へと堕天した存在なのです。堕天使ヨハネさんはそのすごい存在なんですね。人間じゃないけどこの島の異変を止めに来たなら私たちの敵じゃないってことよね。ああ。ヨシコちゃん、もうやめるずら。いつもとは違う意味でやめておいた方がいいと思うよ。だからヨシコじゃなくてヨハネ。いつもとは違う意味でって？だって団長さんたちヨシコちゃんの言葉を全部信じてるし、それにルビーたちが着てる衣装を見ても驚かないし、むしろ普通に着てるし。なんだかマルたち
本の世界に迷い込んじゃったみたい。本の世界？ここって花丸たちが住んでたところとそんなに違うの？丸たちの住んでるところは魔法も魔物もなくって、それから剣、そして魔法を使う英雄、私の敵、そしてお、いえ、多分気のせいです。